ジャン君、おはよう。今日はまだですね、今9時になってますが、窓のお花を設置していません。まあ、というのもですね、それには理由があって、昨日、この葉っぱですね、これを、2束買ってきました。これ、実はこの上のこの部分ですね。この部分まだ気に入っていなくてですね、隙間も多いし、ちょっと、大きい方の葉っぱがですね、存在感がちょっと強いということで、真ん中にこう溜めているのを少しこう広げてですね、間にこれを、入れようかなと思います。これをやるためには、この窓に、まあ、腰掛けてやる感じになると思うんですけれども、ということで、この外の葉っぱが終わってから、部屋の中は飾り付けをしようと思います。なので、ジャン君、すいませんね。別にいいんだもんね、ジャン君はね。はい、ということです。さて、そろそろ外の葉っぱつけたいんですけど、お二人とも、そこどく気は、ありがとう、ポンちゃん。ジャン君どうすか？ジャン君。その、電子安価を下に持ってこようか？今はそこ日があんまり当たらないから、下でぬくぬくする。この窓をですね、いじるにあたって、ガラスを開けてそこに座ったりなんかして。なんだったら、窓を拭こうかな、今日。ちょっとね、埃がだいぶついているので、窓拭きもやったりして、というふうにすると、ここがしばらくの間、開きっぱなしですね。で、そこに、この人たちが来ると、毎日ということがありますのでね、この隙間を出ることだってね、上からぴょんと行くことだってあるかと思います。ものすごく細心の注意を払いながらやりますので、よろしくね。じゃあ、ジャン君がそこをどいてくれたら、始めるけど、どうですか？まだですか。ああ、そうですか。じゃあもうちょっと待ちましょうか。はい。
花。左のズボンの脇にお花がついてる。どう連れて帰ってきた。よし、じゃあとりあえずこれで。はい、外は終了。ワンちゃん、ジャン君の上に完全に乗ってますけど。ジャン君大丈夫？大丈夫ですか、ジャン君？